ぼちぼち一番下段を崩す前にちょっと片付けていこうか。今日は、4月の25日ですね。で、駐車場を整備しています。やっぱり縦列で1台ここに出入りをしやすい駐車場が欲しいですね、ということで、またブロック塀壊してます。で、防犯上の理由であんま壊したくなかったんですけど、やっぱ壊した方がすっきりするんで、まあ、壊して、しまいました。やっぱりその、まだ民泊なのか、農家民宿なのか、それともそれらを取らないで定期借家で行くのかっていうのはちょっと決めかねてるんですよね。その日によって、あ、農家民宿がいいかな、民泊いいかなっていう風な考えがこうぐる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 回ってる感じっすね。でもまあ、やっぱり車社会だし、まあ手伝いに来てくれる人はいっぱいっていうか、まあ何人か出てきてくれたんで、やっぱりその人たちの乗ってくる車を見た場合は、やっぱりちょっと1台縦列で出しやすいところに置きてえなっていうのは正直本音ではあったんですよ。で、まあ、軽バンだったらここ、ブロック塀があったとしても入れるんですよ。めちゃくちゃギリギリ。多分、入れない人は入れないですね。ギリギリすぎて。だからそれどうしようかって考えたときに、まあ、ここ、ブロック塀あってどうすんのっていう疑問はありましたね、正直。まあ、防犯上の理由とあとはプライバシーかな。まだ、窓ガラスにフィルムを貼ってないから中見えちゃうんですよ。この動画の時点では。なので、だからまあ、どうかとは思うんですけど、まあ、将来的にはここも雨戸だったり、カーテンだったりはするつもりではいるんで、まあ、今急務なのはあれですね、ブロック塀を壊して駐車場を、まあ、増やすことなので、まあ、それが急務と思ってたのでやりましたね。まあ、壊しちゃったからまあ戻れないです。で、やっぱりなんか、近所の人が結構じろじろ見てくるんで、それもそれで面白いなと思いながら逆に見てますね。まあ、ここも空き家の時間が長かったらしくて、なんか、末期一気にいつの間にはなってるから、何かが始まるのかっていう期待とか予感はあるらしいっすよ。知らないけど。まあでも、ここに1台車が置けるとなんか、だいぶ違うんですよ。マジで。で、今このスノーダンプがあったところですけど、ここに縦にバックで入れてもいいんですけど、これまたギリギリっすね。なんかもうここに止めてって言った場合、あれ、建物に開けられるんじゃないかっていうぐらいギリギリ。軽バンだったら、そこまで窓ガラスまで接し、ギリギリ近づかないと入れないんで、ちょっとこれもどうかなっていう感じっすね。っていうので、やっぱり、あそこのブロック塀壊して、縦列で入れた方が簡単に出入りができるからっていうので、作りました。で、特に普通自動車の場合にはもう入れないんですよ。玄関の前まで。だから、まあ、あれが一番簡単でいいかなっていう感じなんで、この、今、ブロック塀壊してるところは、それで行こうかなっていう感じです。で、まあ、あと、このブロック塀、今回はそんなハンマーでぶったたいて、粉々にしてないんですよ。
で、何をしたいかって言ったら、このブロック塀は、あのウッドデッキをこれから作るつもりではいるし、あとは使い石ですね、トイレの増設の時の基礎とか、まあ、そういうものに使おうかなっていう感じです。であとはまあ余ったら、あの納屋の採石ですね、納屋もちょっと10センチぐらい地面セメントで上げないと、まだあのシロアリとか水が入ってきちゃうんですよ、あそこは一番低いんで。だからそこをどうにかしたいんで、まあ何か採石で上げちゃいたいなって感じです。なんせもともとはここら辺一帯が水田だったらしいんですよね、土地の概要書見ると。だからすこぶる水はけ悪いんですよ、コンクリートの下も。だからまあ一番取り残された土地ですね、僕の家が。低いんですよ、床下が。一段また落ちてて、床下の使い石とかあるから、いや、これどうにかしてくれよって感じなんで、ドマコン打つにも、まあ、金ないから、そんな、なんつうか、コンクリート、もう、打つ気ないんで、まあ、床も塞いじゃったから。で、ドマコン打つんだったら、コンクリートっていうか、床下の値段が全部落ちたら、まあ仕方なく、ドマコン打ってやるかっていう感じですね。で、床にある、カラットとか、床下カラットとかはもう全部、コンクリートにね、固めます。もうそれしかない。もうそれしかないっすよ。なんで、まあ、採石をとにかく買いたくないから。でブロック塀のブロックだったらモルタルなんで、簡単にハンマーでぶったたいたら壊せるから、採石にするの簡単なんですよね。途方もなく叩いていくっていう作業になるんですけど、だからまあそれでいいかなって感じですね。まあこれなるべく壊したくないから、コンクリートを切るグラインダーの刃があるんで、それでまあ切れ目を入れて入れて、そこをちょっと外ってからハンマーで叩いてブロックごとボコって。はい、じゃあ今日は午後ですね、25日午後、この間の発力で外れなかったこやつらをちょっとやっつけていこうかなと思います。でまず最初にもう穴だけ穴開けまくって、外るのはその後でいいと思います。持っていけるだけの大きさに砕いて砕いて砕きまくって、それであとはいいと思います、本当に。はいはい、とりあえずその石が必要なところっていうのはあるんで、そこに石だけ持ってって、それでそこで邪魔だったら砕けばいいと思うんで、まあ、そういうふうなスタンスでいってきます。じゃあまずここですね、この埋まってるやつどうするかなんですよ。よいしょ、ここを無視してウッドデッキの束を設置しないことにはダメかな。まあやっていきましょうか。はい、まあこれ表が終わって、この後は表また道路側行くんですけど、いかんせんそのウッドデッキを作るために必要なこのスペースの、この邪魔くさい匂いし、どうにかしないといけなかったんですよね。でこの日に発覚したことがあって、バッテリー3つあったんですよ。互換性のアマゾンの安いバッテリーが、マキタの互換性のあるバッテリー2つと、このデンドリーについてた純正のバッテリーが1個あるんですけど、まあバッテリー、アマゾンの中国製の互換性のあるバッテリーが死にましたね、やっぱ。なんか、何かがおかしかったんですよ。パチッパチッパチッパチ言ってて、なんかおかしいなと思ったら、焼けてるんですよね、端子のところが。普通、マイナスの端子のところ、マイナスなんですよ、焼けてるのが。マイナスの端子だから、その、
プラスが焼けてるんだったらまあしゃあないかなと思うんですけど、マイナスなんですよね。それがちょっと不気味だったんで、あの充電してたらあの火事になるとか、そういうなんかね、都市伝説みたいなのあるんですよ、アマゾンのバッテリーに関して。マキタの互換性のやつね、中国製の。でもあれの理由が分かりましたね。マイナスの端子が熱を持つってちょっとまずいっすよ。ああ。まああと問題これなんですよ。このでっかい石。で正直外っても外っても全然ちっちゃくなんないからどうにこもないっすよね。で、バッテリーが死んだんですよね、この時に。だから、もうバッテリー充電をしている最中にどうするかっつったら、その、コンクリート切るサンダーで、まあ、切れ目を入れて、そこでまあ、地道に切っていこうっていう発想になったんですよね。道具、電動、あのバッテリーないから動かないんですよね。だから、これ、どうするっていう、本当に。で、ちなみにこの石は僕よりも重たいっす。だから多分100キロ近くあるんですよね。だからもうこれ諦めて違うものを切れ目入れて切ってますもん。で、やっぱり切れ目入れたら綺麗に切れますね。まあ、石工じゃないからそういうのはいらないんですけど、やっぱ、綺麗で、っていうかもう、庭石を砕くのに発るっていうのは結構ね、労力いりますよ。振動障害になるくらい、あの手が握力なくなるまでこう、発りまくるしかないっすね。発るってすげえ時間かかりますもん。マジで。で、コメリプロっていうお店があるんですよ。コメリの中にもプロっていうのがあって、そこで発力機って借りれるんですよね。コンクリハンマー。この玄関前。で、で、ここ。石を置いてあるところは、単管パイプの、足を置くとこっすね。で、あとここ。で、あと単管パイプの置きどころがちょっと難しいですね、ここだけ。ちょっとウッドデッキの屋根と重なる感じですね。だからちょっときついなという感じではあるんだが、それとも前に出しちゃうかだよね。単管パイプ、ここに出しちゃうか。で、この石をもちろんこっちで出すか。あ、でもそうするとそうか。そうか。困ったね。まあ一応単管パイプ買ってきて当てがうがいい感じ。で、秘宝なんだが、あそこの、この、二つ連なってるバッテリーがですね、おそらく二つとも死んでますね。全然パワーが出ない。充電されてるのにもう、ドリルが、ピクリとも動かん。はい。まあ今日こんな感じです。まあ29までにこれをさらっとするので、明日はまあここら辺の整理、から始めようかなって感じです。まああそこに入ってる薪はもうちょい寄せようと思いますね。で、あとこっち。これもこれでどこに置こうかなって感じで。意外とね、土がね、間に合ってしまったんよ。もっと足りねえと思ってたのに。だからどうしよっかなーって感じ。なので、まあ明日は、明日こそはね、ここウッドデッキのスペースを作り、まああそこですね、使い石の石を全部切ってしまいたい感じですね。そしてコンクリートハンマーがあるうちにね、この切り株をどうにかしておけばよかったんだが、それがどうもこうもうまくいかず。はい、なのでまあ明日はひたすら石をパッカンパッカン割ります。